こんにちは、佐藤ひろこです。この動画は佐藤ひろこボーカルレッスン動画です。じゃじゃじゃーん、腹式呼吸を今回はやります。腹式呼吸よく聞きますよね。例えば音楽の授業とか体育の先生とかがよく言うと思うんですけど、腹から声出せとね。でも実際腹からは皆さんね、声は出ません。はい、お腹には口ついてないから腹から声は出ません。正しくは腹式呼吸を使って声を出せと先生たちは言っているんです。じゃあその腹式呼吸ってなんだよっていう話なんですが、ここがそうですね、栃木県の那須高原。あ、いいですよ、皆さんの思う思う高原や素晴らしい景色の場所に今いるとしてくださいね。あ、緑豊かでいい景色が広がってますね。あ、山々の素晴らしい風が、気持ちのいい風が吹いてきました。それを思いっきり吸ってみましょう。はあ、もう一回吸ってみましょう。はあ、何度か吸いますよ、いい空気だからね。はあはあはあ、どうでしょう、今私いい空気だからって吸って吸って吸ってってやったら肩がこう上がっていなかったでしょうか。皆さんもどうですか、ね、これが胸式呼吸です。吸えば吸うほど胸式呼吸になります。吸おう吸おう吸おうとすると胸の、まあ、肺ですね、肺の中のちょっと上の方ばっかりに空気が入っているような状態です。これの呼吸が決して悪いわけじゃないんですが、この呼吸法もあるんだよっていうのを覚えておいてください。吸えば吸うほど胸式呼吸だというのをお話ししましたけれども、腹式呼吸は逆に吐けば吐くほど腹式呼吸になります。鼻から息を吸って、口から息を吐いてきます。この時に全部空気を出し切るようにしてください。ふう、苦しい、苦しくなってきた、苦しくなってきたらぐっとお腹の力をぐっと入れてあげて、もう一回吸う。はい、もう一回吐く。ゆっくり吐いていく。手の位置はちょっとおへそのあたり、おへそよりちょっと下あたりに手を置いてみましょう。全部息を吐いていきます。苦しくなったらぐーっとお腹力入れて、息なくなったら吸う。横で見てみてください。吐く。苦しくなったらお腹の力ぐーっと入れていきます。苦しい、全部出る、全部出たかな、そしたら吸う。どうでしょう、胸や肩がぐっと上がらずにお腹だけぷくっと動いたの分かりますかね。これが腹式呼吸です。吸えば吸うほど胸式呼吸になり、吐けば吐くほど腹式呼吸になります。次回の動画でこの腹式呼吸のトレーニングと、ウォーミングアップの時に飛ばしたロングトーンをやっていきます。次回の動画はちょっと音が大きくなったりする可能性があるので、ヘッドホンをして聞いている方はですね、ちょっと音量などお気をつけください。そして今押さえたお腹の位置、これってなんだというお話も次回していきますので、どうぞシリーズでご覧ください。今回の動画はいかがだったでしょうか。ちょっとでもいいなと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お相手は佐藤ひろこでした。バイバイ。